はい、のジャスワクテガと申します。今回はね、エルドリッチの紹介とか、新規入りのエルドリッチの紹介なんですけどね、もうね、はっきり言います。質問箱とか、あるいはね、 YouTube の生放送とかもやってて、よーく言われるのが、復帰勢なんですけれども、おすすめのデッキありますかとか、今お金ないんですけど安くで作れる強いデッキありませんかとよく言われます。はっきり言います、エルドリッチ作れ、マジで。もうこれ一択、エルドリッチ作りなさい。もう安く作れるし、何より簡単とは、まあまあまあ単純とは言わないんだけど、簡単単純とは言いにくいんだけど、でも他のデッキよりかは多少難易度は下がるぐらいに、優しいデッキとは思う。ですので、みんな言う、エルドリッチを作りなさい。よくね、言うじゃないですか、遊戯王のなんかサイトとか行ったり、あるいはSNS とかで行ったりしてるで、遊戯王は何、誘発カードが高すぎて、汎用性カードがあまりにも高すぎるから、デッキ組めない、ちょっといくらなんでもね、コナミは渋ってるみたいなことよく言うじゃないですか。甘い、もうそれやらないやつの甘い。誘発なくても勝てる、もう今僕がこうやってますから。もうだからエルドリッチ組みましょう、ほんと。もうはい、もうこれから先、しばらくの間、少なくともこの環境が、激変するまでの間は、もうはっきり言います、もうエルドリッチ作りなさい、困ったら。それだけ。まず、まあ、前提準備でこれ言う。じゃあ、早速なんですけれども、メインデッキの紹介やっていきたいと思います。エグストラデッキとサイドデッキは後半で、紹介しますので、もし、これね、デッキレシピ見た後で、サイドとエグストラ見たいっていう人は、スクロールを、パッパッと。はい、いきます。まずはモンスターから、恩義をエルドリッチ3枚以上。次、魔王ガード、黒木目覚めのエルドリックシルが2枚、白木定めのエルドリックシル1枚、呪われしエルドランド3枚、黄金鏡の七魔天1枚、強欲で金満の壺3枚、金満で謙虚の壺1枚、超融合2枚。魔王ガード以上です。次にトラップカード、スキルドレイン3枚、虚無空間1枚、天竜雪国2枚、神の宣告3枚、神の通告2枚、黄金鏡のコンキスタドール3枚、永遠に輝けし黄金鏡2枚、黄金鏡の惑星炉2枚、血染めのエルドリクシル3枚、王宮の直命1枚、手違いが2枚。以上です。まず行きましょう、エルドリッチ3枚、モンスターのみ、はい、以上です。いや、もうこれでいいんですよ。もう正直な話、エルドリッチでもう何回も言ってますけども、やっちゃならないことというか、もうイライラするところは、先行、初手で先行でじゃんけん勝って先行を取ったのに、あ、誘発引きすぎて黄金鏡にアクセスできませんでした、エルドリッチにアクセスできませんでした、永続トラップ系にアクセスできませんでした、はい負け、というのが一番気持ち悪いしムカつくことなんです。ですので誘発なんていらない、もう全部抜く、もうそれぐらいでいいんです。で、今の環境だったらある程度それで勝てます。どうしても無理というのは、まあ、ただこっちが高校取った方がいいですよ。高校取って、もう誘発なくて、ああ、完全に負けだなっていうのは、そうですね。まあ、アダマッシアとか、まあ、電脳界とかかな。いや、まあでも電脳界は、まだやり終わるかもしれないけど、まあ、スパイラル、アダマッシアあたり、もうその辺の完全ガン周り、ドラゴンリンクとか。完全ガン回りで、もうはい、もう絶対無理です。魔法トラップカードも無効にします。モンスターゴーガン無効にします。っていうような、デッキはちょっと厳しいかなぐらいで。それ以外だったらもうドラグマ召喚だとか、あるいは十二使だとか、もう十分それ高校からでも巻き返せます。むしろハンド一枚多いんだから、勝てます。ですのでこれでいい。誘発なんていらない。皆さんも心に秘めておきましょう。はい、以上。次。魔法ガード、黒木目覚めのエルドリクシルと白木定めのエルドリクシルが2-1ですね。まあなんで2-1なのかって、そんな特に、まあこう、なんていうの、考えたわけでもないんですけど、まあ単純に、どうにかしてね、永続トラップにアクセスした後で、まあ、永遠に黄金鏡だとか、神の宣告とかで、相手の羽暴挙を絶対に打たせちゃダメなんですよ。スキルドレインあたりを守る、で手違いあたりを守る、王宮の直面あたりを守るといったことがあるので、絶対にそのあたりを守るために、エルドリッチを出して、トラ王権や神の宣告なので守ることが必要なので、まあ、初手で動けるこれを2枚にして1枚にしてるっていうだけの話です。別にそんなこだわってるわけじゃないんで、ここが変えてもらっても構わないですよ。でエルドランドが3枚、ここね、新規のリンクのおかげでこれがエンドフェーズに回収できるようになったので、まあ、ちょっと強化かなって。でこちら黄金鏡の七魔天、これね、まあ、最初出た時これいらねえかなと思ったんですけど、意外ね、このデッキほら超融合入れてるから、エクストラデッキにリンク2をとか、あるいはリンクスパイダーとかを大量に詰めないんですよ。
でどうにかして黄金鏡のコンキスタドールだとかエルドリッチを墓地に送って展開したいってなった時に、これをサーチしてきて融合素材に使って、でさらに墓地に行ったエルドリッチを効果ってなると、まあこれコストに行きますから、あのワンターンキル圏内にまで行けたりするんですよね。ですのでこれはまあ思っていたよりは強かったです。思っていたよりね、使い勝手は良かった、まあ、ただやはり1枚永続魔法という手もあるんでね、速攻魔法だったらクソ強かったと思うんだけどな、これ相手団地に融合とかね。で、はい、こちら豪影で金満な壺3枚と金満で剣鏡の壺、まあ合金はともかくとして、これ金満剣鏡、これもなかなか強かったですね。まあ今1枚にしてますけど2枚でも全然回ると思います。まあだから僕はね、先ほど言ったように超融合が入っていますし、融合関連のカードがあるから、他のエルドリッチの方だと多分これを2枚入れるスペースなんて全然あると思うので、入れてしまっても全然強いと思いますよ。個人的には事故ることはほぼなかったので、強い強カードと思いますね。まあサーチしてくるカードはそれぞれによって違うんですけれども、まあまあまあ挑戦だったらスキルドレインあたり、はい、そのあたりが一番かなって感じはしています。スキルドレイン神戦を持ってくるのが一番簡単な、まあ もしくはもうハンドにそれらがあるんだったら、まあエルドランドとかで黄金鏡にアクセスしに行くみたいな。で、超融合エクストラデッキをちょっと圧迫するんですけれども、ミラー戦で最強でしたね。まあ口述しますけども、黄金鏡エルドリッチ、要するに融合エルドリッチなんですけど、めちゃくちゃ強いっす。はい、賞味の話、あれのおかげでミラー勝てた部分ありました。ミラーは確かにね、苦手な部分がある、僕自身が苦手、プレイング的な意味があって、構築は問題ないと思う、初戦勝ってるから。やはりプレイングですね、自分のプレイングが悪いせいで負けてる。ミラー戦は今、4回やって1勝3敗かな。はい。そういう、1勝は、もう、超融合が完全に、機能して勝ったんで、それ以外の3敗は、もう、初戦勝ったのが2回、スト負けが1回かなって感じなので。だから、まあ、メインは絶対問題ないと自分で思ってるんですよ。メインはね。だから、サイドデッキ変更後のプレイングが、自分は悪い。まあ、そんなところ。じゃあトラップカード。スキルドレイン3枚。まあ、ここは確実に入れていいでしょう。で、虚無空間。まあまあまあ。強カードではある。1枚相手に消費させれば、何かハリファイバーあたりだとか、あるいは死者蘇生とかに合わせれば、それで十分仕事はしたと思えるので、それだけって入れてるので、これもまた、こだわりがあるわけではないので、抜いてしまってくれても構いません。個人的に天竜接続3枚目欲しいなと思ってるぐらい。で、天竜接続。これは強いね。ミラー戦でこれとこれは超輝く。で、神の宣告3枚、神の通告2枚。通告は、個人的には、そうだな。相手のうららに打つ、相手のスタンバイの血染めに対するうららに打ったりすることが多かったですかね。それ以外では、まあ、ライフ取りゲームになった時にちょっと厳しい部分があるかなって。で、名推理入れてないのは、自分は名推理入れてないのは、超融合が消えてしまうのが嫌だという点。それが嫌だという点で入れて、あと落ちすぎるのが嫌なのでそれで入れてないという点です。まあ使ってないので、これは僕の好き嫌いですから、まだ使ってないというか試してないので、強さがね、エルドリッチ、メイスリー型のエルドリッチはまだ分かってないので、まあ今度メイスリー手に入ったら使おうかなって。あんまり好きじゃないですけどね、メイスリー賞味で、黄金鏡のコンキスタドール、トワニアガキシ、黄金鏡、黄金鏡のワッケロ2322ですね。僕はもうトワ黄金は絶対2枚と決めているので、ここは抜けない。で、血染めのエルドリクシ、これを3枚ですね。で、大きなチョコレート、ミステイク強いね、今ね。戦闘機減ったから、いらないかなと思ったんだけど、ミステイク全然強いっすわ、これ。一番ぶっ刺さったのはプランキッズあたりかな。これは強かった。初手のあれに打てたら、もうそれだけで止まったりしたし。あと、マドルチとか。はい、以上ですね。ちょっと長引いちゃったな。じゃあエクストラとサイド行きましょうか。はい、それじゃあエクストラとサイド行きたいと思います。まずエクストラから、黄金鏡エルドリッチが2枚、冥界竜ドラゴネクロ1枚、捕食植物ドラゴスタペリア2枚、スターメノンフュージョンドラゴン1枚、アースグレマアットイグニスターが1枚、融合モンスター以上です。次にリングモンスター、リングスパイダー1枚、トレミアフェニックス1枚、ケイバリケイドベルグが1枚、以上ですね。じゃあエクシーズ、ガンガリディア2枚、グスタマックス2枚、ジャガーネオトリーベ1枚、以上15枚です。次にサイドカード、ハーピーの羽根ボーキ1枚、次元障壁3枚、拮抗勝負3枚、ヤブヘビが3枚、ダイナレスラパンクラトプス2枚、メグカバー1枚、異性の最終戦士1枚、ナチュルエクストリア1枚、以上です。次行きましょう。
黄金鏡のエルドリッチ新規融合カードですね。戦闘効果で破壊されず、自分フィールド上のね、モンスター1体をリリースすることによって、相手フィールド上のモンスター1体のコントロールを奪う。アンデッド族モンスター1体をリリースすることでね、奪い、さらにそのモンスターを攻撃できず、このターン。そして効果は発動できない。ただし、永続という効果を持っています。戦闘効果で破壊されない攻撃力3800という非常にぶっ壊れのカードなのですが、融合素材がちょっとややこしいです。アンデッド族レベル5以上モンスターとエルドリッチ。出ます。まあ、基本的には超融合でミラー戦で使うのが一番強いんですけれども、それ以外にもですね、こちら、ヤブヘビで雑に出しても強いです。面白いところはですね、ADS でやったことなんですけれども、相手が、12子で、素材4体の、アーゼウスがいました。で、僕の伏せカード1枚と黄金鏡エルドリッチがいる場合です。アーゼウス効果発動で、自分フィールド上のエルドリッチでね、ここを、ヤブヘビを墓地に送って、ヤブヘビ効果でエルドリッチ出したんですよ。黄金鏡、融合エルドリッチ。で、その処理後に、相手に何もないですって言ってくるんですよ。ね。こちらのターンですよ。じゃあ、でも黄金鏡エルドリッチ効果って言って、自身リリースしてパクるってなると、効果打てないじゃないですか、相手。カードが何もないから。で、永続的に奪って、相手ターン中に使うようになるっていうことがあって。で、相手からすると、ヤブヘビでこれが出たら、もう絶対に効果使わなきゃならなくなるわけでしょ。それを、その二択を迫るっていう部分が強かったですね。面白い部分。マスチマ点で出すのも全然いいで、全然、先ほどの、メインデッキの説明でも言った通り。全然強いです。正直ね。まあ、墓地に送っとく。蘇生制限を満たした状態で墓地に送っておけば、いつでも蘇生ができますから、血染めのエルドレクシルとか、あるいは白木定めとかでね。そういう意味を含めても、これは強いので、一枚も、差し込んどいてもいいと思います。普通に、融合型ではないエルドリッチでね、超融合で入れてても、出す価値があるものさ。で、冥界竜、ドラゴネクロ。これもこっちと同じで、感じで出せるんですけれども、こっちはちょっと攻撃的に寄りってる感じですかね。別の布陣で作る感じがします。まあ、布陣を増やすことができるプラス、ライフを取りに行くときにこれは結構使うかな。で、ドラゴスタペリア、スターウェイの非常にアースゴルマというミスター。これは超融合用ですね。で、リンクモンスター。リンクスパイダー、トロメアフェニックス、バルケイドウェイ。まあ、ここはともかく、で、これ。リンク召喚に成功した時、手札を1枚捨てて、永続魔法カード、またはフィールド魔法を手札に加えるエンドフェーズになっています。これにより、エルドランドを回収することができる。プラス、七魔点も回収することができます。ね、まあ、七魔点を回収する状況ってそのあんのって言われたら確かに困るんですけど、でもまあ、選択肢が多いに越したことはないと思いますから、出しやすいですね。カード名が異なるモンスターだったら何でもいいんで、別にトラップモンスター使ってもいいですし、トロミアフェニックスも出せる。で、エクシーズがガンガリディアクスターマックスジャガノートリーベ。ジャガノートリーベがもう一枚欲しいかなって感じなんだよね。でもガンガリディアの方がちょっと欲しいんすよ。強いっすよ、ガンガリディア。マジ。はい、で、最後。ハーピーの肌よけ。まあまあ、ここはメインに入れてもいいカードなんでね。これはまあ入れてていい。で、次元障壁、拮抗勝負、ヤブヘビーといったのに、333です。先行で入れるカードはもう次元障壁とヤブヘビーです。これ。もう、ここを6。で、高校で入れるカードは、ここかな。場合によっちゃ、ヤブヘビも入れることあります。で、ここの融合も、運用カードもね。ドラゴナー召喚だったらメルカバー入れてもいいですし、まあ、ヤブヘビと一緒に入れといて、ヤブヘビから出してもいいですし、これは。まあ、もちろん、ここもね。これらは、積むデッキがあるから、入れるのであって、こっちはもう汎用で。困ったな、これ。相手が上がんなくて、どっちも刺さんなと思ったら、これ出しとけばいいかな。ヤブヘビから出すんだったらって感じ。はい、以上になります。初心者におすすめのね、エルドリッチの紹介動画でした。この動画を見てね、もうこれ以降、もし何作ったらいいですかって分かると、エルドリッチ組みましょう。マジで。勝てるから。勝てるし楽しいし、何より遊戯王できるから。ほら。もう困ったらスキルドレーン貼っとけばいいんですよ。もうそれ。もう、遊戯王ってそういうもん。スキルドレーン貼っとけば勝てる。もうこれもう10年以上、もう遥か昔からもう決められてる。古事記にも書かれていることだから。ああもうスキドレ貼ってりゃ勝てる。そういうこと。もうそれができるからね、いいんですよ。村子の大座にも言ったでしょ、俺。もう火力上げて大座に殴ればいいって。もうそれはもうちょっと今時代遅れなんでしょ。今はもうスキドレ貼って殴るのがいた。はい、以上です。ワクテガのエルドリッチ紹介動画でした。初心者の皆さんも、復帰勢の皆さんも、そしてこれからエルドリッチを組もうと思っている方も、ぜひとも組んでください。融合エルドリッチ楽しいです。出そうぜ、黄金鏡エルドリッチ。それでは、ワクテガでした。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。